職人です。よろしくお願いします。すぐ辞めるから会社は改善しろみたいな。無駄げんなと思ったけど、それ見てますよ。まだこうだ言われるの、違うかな。それすらできない奴らがコメントしてます。飛び職は墓場。今日はじゃあ、ゆきどんき。なんで笑ってんの？なんか何の人かだって今日はびっくりドッキーですか？説明の仕方で食事の動画です。職人です。よろしくします。こんな始まり方初めて。こんな始まり方ある。コメント欄にとって思うのか、14年金がどうとか残業がどうとか、すぐ辞めるから会社は改善しろみたいな、無駄げんなと思ったけど、見てますよ。本当にこれは、そんなの俺の気持ちね。だけど、もうトビの業界だからそんなもんだし、じゃあ俺そいつらにレベル合わせたら、もう軟弱なやつにレベル会社合わせたら、いいとこ逆にやめてっちゃうんだ。今いる人たちの中でもね。そうそう、だから厳しくていいと思うんだ。だスポーツもそうじゃん。オリンピック行くチームだったら、普通の子じゃやめてるじゃん。確かに。だからもうこんなとこでやりたくない。街の、ね、チームでいいやつになるじゃん。そっから思ってること言っていいですか、うん、マジ社長一人が喋るだけで二人めっちゃもくもくと食べて喋らんの。もう動画回ってんの。はい、はい、それについてどう思いますか。そういうコメントに対して、まあ、確かにしんどいはしんどいですけど、うん、僕らが好き好んでやってる仕事なんで、うん、それに対してああだこうだ言われるのは違うかなって、うん、なるほどな。なんでこっち決め顔してきた。決め顔じゃねえ、もともとかっこいいから決まった。決まっちゃってる。決まっちゃってる。申し訳ないです。そりゃ申し訳ないです。まあでも見た目だけ、なんかその言葉だけで判断するじゃないですか、みんな。あ、テロップとかのそういうやつってことか。そうそうそう、うん、今は忙しいけど、うん、暇な時もあるし、休みでちょっと前までいっぱいあったこともあるし、そういうのを見てないのに、ようそんな平気で、ああ、そういうことか。言えるなと思って。今日のコメントでも、あ、今日のコメント、まあまあ、あれとるか。あ、そうなんだ。飛び職は。ああ、うん、俺もそれを持ったし。何言われた？何て書いてあったっけ？なんか、墓場みたいな。ああ、飛び職は墓場。でもそれに対してめちゃくちゃ言われてます、その人も。飛び職 は墓場でしょみたいな感じでコメントに対して、めちゃあんたに何か分かんのみたいな感じでコメントみんなに言われて、そうそう、その人めっちゃ言われてた。だからなんかその飛び職の気持ちが分かる人なのか、それでなんか飛び職なんかとか飛び職なんてって言ってる人を集めて、そういう人たちに飛び職やらせてくださいとか言って、だからそういう人たちがいないと、あの家とかも建たないし建物も建たないよって言ってくれてる人もいる。そうやな。そうですね。そのアホがコメント欄で大きい声出せる時代じゃん。わざの時に、まあ、言い方悪いけど、そいつはおキャラって絶対喋れへんの。ね、俺がおって俺に言えないじゃん。確かに、ネットでしか、ネットでは今言えちゃうからね。そうそう、だからコミュニティのタバコ吸っとって、そいつが「あっせ」とになって目の前に言えちゃう。すっごい欲しくて、さっきから申し訳ない。だから確かにね、今じゃ誰かも分からんからね、ネットで。コメント欄で言えるじゃん。でそういうのを多分見て、コメント欄で「飛び出せ」とか、元従業員のことが入れ詰め減ってることも多くて、映っとるじゃん。で、羨ましいのか知らんけど、羨ましいとか腹が立つんだろうな。自分と違うから。俺らは別にそいつらも腹立たんわけじゃん。要は価値観が違うもんね。そうそうそう。で、その価値観を押し付けてるだけ。そうですね。で、こっちがお前ら価値観違うってちょっと言ったら、いじめだってなるやろ。すごい世の中ですからね。今何でもネットで誰かも分からずできちゃうから。そうそうそう。本当にそうやって。やり放題で。うん、週休2日じゃないとか、うんうんうん、いや今まで何年もやってたけど、別に僕らからすりゃ当たり前だし、これは普通の会社じゃないから、うん、でも休みだから別に休みだわけじゃん。そう、今日この日休みだって休めるし、そいつはもう休みがしたいっていう前提で言ってるもんね。俺もまあ今はもう休みたい、今はもう毎日ごろしたいけど、休みたくなかった。目標があるからね、自分のためにやってるから、自分のやりたいことやってるから、まあ今日でもそうじゃん。朝ちょっと30分でも早く出て撮影したら、ここまでは今日やれるなっていうふうに30分早く来いよって言ったわけじゃん。それって別に自分たちがやりたいことのためじゃん。
確かにそうです。遊びだったらやな、ゴルフの練習だったら1時でも2時間作りたいでやるとかさ、うん、断ってでもね、そうそう、いや、この後のやつここまではやりたいからここからだったらいいよみたいなってことで、そうそうそう、まあ今日は意外と撮ったけど誰でもこれちょっとこれとこれとこれとでも映画もそうじゃない、はい、朝朝シャープね、そういうの見たいから確かに行くのかな、行きたいことやってるやつかな、そういうこと言うかな、価値観の違いだね、さっきの話、うん、それもあとは自分に合うか合わないかっすよ、例えばですよ僕らみたいに何年も続けてる人もいれば、未経験で入ってきたセナみたいに、うん、あやっぱ出勤口が欲しいなって思う子がいるわけじゃないですか、うんうん、でもそうだよね、まあ、そうで、それで俺らもセナを責めてないしな、責めてないです、うん、まあそういう価値観だよなって、あ別にいいじゃん頑張れよって終わってんのに、それを外でごちゃごちゃって、しかもセナに関しては頑張ってましたからね、まあそうだね、目に見える努力が、うん、あいつがかわいそうだ、建設業を責めたら、うん、あいつはあいつなりに建設業で学んだこといっぱいあるだろうし、やってみたいと思って、うん、憧れの職業だって言ってきたわけでしょ、うん、俺は建設業になって、やってみなきゃわかんない、やってみない、やっと喋ったらいいカメラ前だから、カメラ前だから、そうじゃないですか、うん、やってみなきゃわかんないし、うん、それを行動に移したセナがそうです、ね、おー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 考えとったのかなって、でもそうだよな、そうそう、行動に移したことないよな、それすらできない奴らがコメントした怒ってる、おー怒ってる、佐々木ファミリーチャンネルがほとんどそれで俺見てるのペコちゃんがずれてペコちゃん子供を喋ってるからほとんどそれで、それに返すかぐらいだからね、そうだよな、どうせさ、そのコメントしてるやつって何やっとってもいいと思うんだけど、別に、うん、まあ、トビでも何でもいいや、足場でもいいし、ね、どかたでも何でもいいと思うんだけど、それをやり合い持ってやってるやつを、ただこうなんか毎日来たくねえなって、ダラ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 早く終わらんかなってやってるやつとって結果が変わってくるよね、てんな、何あんたさ、トメイトス、トメイトスがトマト嫌いなのか、はい、いやトマトで野菜食べれない野菜食べれない、なんでできとんのお前、サラダは食べたの、食べた、サラダ食べる、まあ味がついてる、味がついてる、好き嫌いカンタさんもピーマン食べれなくても言わないでください、じゃあアレルギーだもん、じゃあそれは言い訳、嘘だよピーマンアレルギー、嘘だって、嘘だって、だって食べてたもん前、罰ゲームで全然その後元気だった嘘だって、プルプルしちゃう、ツンクみたいなカメラだった、ツンクは出したのかコメント欄たまに来るじゃん、またツンクたまに来るっす、似てるよな、でもな、ツンクツンクを知らん世代か、知ってるけど、そのおじさんになってからのそれしか知らないから、ちょっと昔のツンク知らんのかな、はい、じゃあちょっと久々に職人飯食わせていただきました、はい、前回またあの棚橋場の動画撮ってますので、ぜひそちらの方も見てください、よろしくお願いします、お願いします、の